私は来年3月にいわゆる自主避難の人たちの住宅打ち切りの話をしたいと思います。今を去ること5年前、3.11 の当時、政府は強制的に避難をさせましたが、その避難の指定から外れた地域、あと放射能ブルーンが流れた図を見ると、何度も2度も3度もいわゆる中通りの辺りを通っています。その地域の人たちがいわゆる避難指定区以外から避難した、その人たちが自主避難とされています。一切の援助はなく、唯一の支援が住宅の無償、住宅の家賃の支援でした。その人たちは、その自主避難者たちは、その当時子どもたちに大量の鼻血が出るとか、子どもたちがどんどん元気がなくて学校を休みがちになるとかいう子どもたちの体に異常がどんどん出てきて、とても不安で、ともかく何の支援がなくても子どもの命を守りたい一心で避難した人たちでした。ですから父親は生活のために福島に残り、母子で避難をした人が多かったです。でも5年の間、二重生活で経済的にも精神的にもものすごく負担がかかり、夫やまたその親たちから帰ってきてほしいと催促がされて、帰った人も離婚した人も鬱になった人もいろいろしんどい思いを耐えてきました。それでもこの5年の間にそれぞれの地に根ざしてなんとか友人を作り、生活基盤を作ろうと頑張ってきました。ところが去年6月でした。政府は福島の復興の一環として自主避難の住宅支援を来年2017年の3月で打ち切りと決めました。自主避難のお母さんたちは本当に寝耳に水で、私たちの命綱を断つのかと、私たちを被爆させろとまた言うのかと、政府にいろいろ陳情しました。でもやはりこの来年3月に打ち切られるようです。避難者の方が言っていました。5年前、私たちは皆さんと同じ普通の生活者だった。そんな住宅支援をしてもらう避難者になるなんて思ってもみなかった。5年前のその福島原発事故で故郷の家が放射能で汚染され、子供に故郷の家は放射能に汚染されてしまった。子供の被爆をさせたくない、子供の命を守りたい、その一心で逃げました。
早くしまって。故郷に帰れと言われたって、故郷のふるさとの家は 0.2、0.3 マイクロシーベルトある家の前の玄関には黒いフレコンバッグが積み重なっている。ホットスポットの地点もいろいろある。そんなところに戻りたくない。皆さんだったら戻れますか？避難者の方は言いました。私だったらやっぱり戻りたく、そんなところで暮らしたくないと思います。避難者の人がまた言ってました。皆さんはこの原発事故の福島原発事故の目撃者だと。史上最悪4基の原発が爆発した福島原発事故、今も原発事故は進行中で、毎日7000人の作業員が収束作業に当たっています。でも収束のめどは立ちません。廃炉カンパニーの社長さんが何が起こるかわからないと言っていました。放射能も今も海へ空へと流れています。気のままで避難された十数万人の強制避難民の人たちも5年経った今、1年後または2年後、少なくともオリンピックの前までには賠償金とか、精神的車両とか支援を打ち切って故郷に帰れと帰還を強制されています。この避難の権利、避難を被爆から逃れる権利、被爆の不安から逃れる権利は人間としての権利、生存権ではないでしょうか。この世界史上最悪の原発事故を経て、私たちがその避難の権利、被爆から避難する権利を打ち立てることが教訓だと思います。今再稼働も始まっています。またどこかで原発が事故を起こすかもしれません。少なくとも一刻も早く被爆から避難する権利を打ち立てたいと私たちも強く願います。皆さんもぜひ協力してほしいと思います。